ハンド込みようよ。目的見ないでなんでどうやってプレーするの。何もハンドできない。仕掛けることによってディフェンス動かしてから出せばこの選手と余裕ができる。逆の方に入れてよね。そうやって使って角の選手パスどうぞ。もう一回オフェンスタイムよ。続けよ続けよ続けよ。はいシュート。はい、はい、ディフェンスもう一回。こっちを切りました。もう一回行こう。もう一回行こう。いよいよチャレンジだけど斜め狙ったはすごいいいね。よく見えてたけどちょっとキックの今の力だと届くの難しいかもしれない。ちょっとね距離的に。そしたらね横の選手使う。カホまで出してもいいしまた糸出してもいいし、ね、違うとこ狙ってて、でここにいて来なかったらまた動かない。で、リュウゼもここさそう斜めあるからほぼ気にして、うん、ったうん、そうで、そこねそう出させないように。で、パスが出たんだったらリュウゼそっち側取りに行くよ。はい、行くよ。はい、スタート。戻してやりますやりますやります。はい、どこ開いた。はい、中入る。はい、シュート。またジャッキーもシュート。やーディフェンスが両サイド出させないように今意識してるから、そしたら真ん中の選手どうするかって言ったらここでいきなりこの選手出すんじゃなくてちょっとドリブルの仕掛けからさ出せるよね。じゃあ今度この選手はあ、待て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 、何されたくないの。ここ真ん中突破されたらさ、これどうなる。ディフェンスはどうなんの。困る。いけいけ。そこの、あ、まだまだまだ。そこのさ、この門が開いてね、閉じるよね、もう。このまま出されちゃう。で、まだ内側に出ちゃう。今、サイスターとここでしょ。で、ドリブル来たんだったらどうすんの。詰めるよね、マジか。そしたら開いたら、はい、で、勝負。今、ポジないけど、スタップ、スタップ、スタップ。出せるよね。ドリブルが今、みんなさ、使わないから、ディフェンスがね、もうパスだけ、切るだけで守れる。戻して、戻して。だって、用意した後で、左横の選手使わなくてもドリブルで一回仕掛けることによってディフェンス動かしてから出せばこの選手と余裕ができる。そこももうちょっとドリブルうまく使わないと。じゃあいくよ。はい、スタート。逆も見てね。まだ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 あるぞ。はい、ストップ。はい、中入る。飛ぶ。はい、シュート。Ah!